マスです。今日はですね、とんでもないものが上がったということで漁協に来てるんですけども、今港にね沈めてあります。それをですね、引き上げに行こうかなと思います。怖いな。刺されたら終わりやからな。待って、上がらん。こんなん上がるわけないやろ。やばい、さっきシャワー浴びたのに。いや、でかすぎやろこれ。どうぞ。あ、やばい、これ結構出るからな。あ、ブオーって言ってる。これ解体する。解体します。うわ、100キロな。そうですね。ちょっと待ってください、怖いな。おお危ない。これ70キロくらいに見えますけどね。何キロでしょうね。65キロか。えぐ。よりゃよっしゃ。低氷期のこれ全部使ったぞ。沖永良部島に雪山で来ましたね。はい、そしたらですね、こちらのエイですね、キンキンに冷やしてからそっからね、さばいていきましょう。どんぐらいかかるやろな。5時間ぐらい。はい、というわけでキッチンに戻ってきたんですけども、なんとマサル史上初めての出来事でございます。今まで100キロオーバーの魚とかもね、さばいてきました。初めてです。見てください、こちら。まな板に開けられません。だいぶ格闘したんですけど無理でした。ということで、とりあえず針を外します。ちょっと危険すぎるんでね、針を外して、そっからね、ちょっと無理やり上げてみようかなと思います。まあ言うてもですね、エイは軟骨魚類なんでそんな骨は硬くないはずなんですけどね。理論と実際は違いますね。硬っ。うわっ、びっくりした。はい、これがマダラエイの尻尾の針ですね。海の中いろんなね、毒の生物いるんですけども、エイだけはマジでヤバいんで、ミノカサゴとかね、アイゴとかね、まあいろんな刺してくるやついます。エイはガチでヤバいんで、細心の注意を払ってね、扱いましょう。これ今触るとヤバいです。はい、それではようやくキッチンの上にね、運び込みが終わりました。もう動画2本撮影するぐらい疲れたな。ということでですね、今日はずっと食べてみたかった念願のマダラエイっていう食材ですね。なんと65キロあります。2年前ぐらいにですね、この同じエイをもらったんですけど、その時ね、実は150キロあって、港から揚げきれなかったっていう問題で結局食べれなかったんですけども、今回なんとね、あの本当に念願ですね、まあ、昔黄金伝説とかでね、あの伝説のエイがいるぞとか言ってね、釣りで釣られてたあのエイです。まあ、実はいっぱいいます。はい、早速観察していきましょう。はい、こちらがマダラエイですね。もうここ運び込むまで大変な格闘があったんで、キッチンの下回りがズルズルです。もう名前の由来はね、もう言わなくても分かりますよね。マダラ模様をしてるからマダラエイですね。こんぐらい大きいと何が何か分かんないと思うので説明するんですけど、ここがね、目です。こっちも目で、ここ噴水孔っていうんですけど、ここからね、海水を取り込んで呼吸してます。っていうのも、エイって普段ね、こんな感じで砂の上に、ね、転がってるんで、裏側にね、エラ穴があるんですけど、基本的にね、呼吸できないんですよ、砂が入ってくるから。こういった砂かぶって目だけ出してることあるんですけど、目とこの噴水孔だけ出して呼吸してるんですね。で、感触としましては、これね、意外とね、ザラザラしてるんですよ。猫のベロってザラザラしてるんですけど、そんな感じです。ただもうちょいドゥルドゥルしてますけどね。ただね、部位によってはね、もっとね、ゴツゴツしてて、石みたいな硬さしてます。外側もね、まあ、若干ザラザラしてますけど、こっちの方がね、柔らかい感じ。裏側はね、本当にね、キメの細かい肌って感じ。ちょっとひっくり、重くすぎてひっくり返せないんですけど、裏側は白くて、ツルツルしてます。尻尾はあんまりイメージないと思うんですけど、実はこういうね、トゲがない尻尾があって、で、その中間地点ぐらいに尾翼っていうね、毒針がついてます。これがね、もうまた厄介で、わかるかな、これちょっとね、ノコギリ状になってるんですよ。本当生物界で殺傷能力がかなり高い方の武器になってると思います。なんだかんだ拳1個分ぐらいありますね。で、この尻尾に関しては次回使っていきます。はい、ということで今日はですね、こちらのマダライを使いまして、唐揚げ、そして刺身、あとエイの肝が美味しいらしいんで、肝をちょっとね、味見してみようかなと思います。それでは早速やっていきましょう。はい、じゃあまず最初にやることなんですけども、トゲのね、無毒化をしましょう。誰か不用意に触ってしまったら死ぬ可能性があるんで、無毒化しておきましょう。殺人事件になりかねないから。ちなみにエイの火はタンパク質毒なんで、加熱すれば無毒化できます。もう人類の英知の前ではエイの毒など無力に等しいですね。
よし、じゃあ無毒化していきましょう。ちなみに100度じゃなくてもタンパク質は無毒化するんで、まあ、廃れた時はなるべく熱いお湯につけるといいって言われてますね。まあ、耐えられる程度に体内に入った毒を無毒化しますからね。まあ、ここまでやれば無毒化完成ですね。じゃあこれはね、食材ではなく武器なんで、一旦冷凍庫に入れてまた動画の時にね作成しましょう。人生2回目ですね、エイをさばくのは。この裏側とかもねちょっと見せたかったんですけども、ひっくり返せない、なんせヌルヌルしてるからやばいでしょ。基本的にヒレしかね食べる部分ないんで、こうやって包丁入れていきます。この辺から食えそうやな。ちょっとね、分かんないけど触った感じ相当ねゴツゴツしてるんで、包丁がダメになりそうなんで、こうやって逆包丁で入れていきましょう。結構硬いわ。もう反対側まで切っていきましょう。ここ硬いぞ。何の骨かよく分かんないんですけど、これここにね骨がありますね。ちょうどここ包丁入んないわ。いや入るわ、全然切れたわ。これ梅水晶とかも作れそうだ、サメとほぼ一緒だわ。これどうしよう、もう一人欲しいな。これ絶対落ちるよね、知ってるんだ。やばい、詰んだな。うわツルツルしてる。これをひっくり返せないかな。うわもういや、どうせ売るもんじゃないから落とそう。ああ新品のまな板が、ああやばいやばいやばい、最悪の事態を言える。お終わったくさい。最終手段していいですか。あ、足でこうやってやればいいんだ。ほんとよいしょ。じゃあ反対側もやっていきましょう。ちなみにマダライを食べてる話がほとんどねネット上には残ってなかったし、島の人もねあのマダライを食べたっていう人はほとんどいなかったですね。やっぱエイはサメと同じで軟骨魚類っていう魚に分類されるんで、骨が基本的に柔らかくていいですね。軟骨魚類って言ってもサメも普通に歯とかねめっちゃ硬いんで、硬い部分もあるんですけど、このエイは柔らかいですね全体的に。で軟骨魚類の特徴としましては、結構赤ちゃんを産む種類が多くて、もしかしたら腹の中から赤ちゃんが出てくる可能性があります。エイの赤ちゃんはどんな味なんでしょうね。もうちっちゃい、本当に同じ形した生物が出てきます。よいしょ、落とし終わったぞ。でこんな感じで真ん中の部分だけね残りました。もうほとんどねこの真ん中の部分はね可食部位ないです。まあ、一応ねここら辺とかね若干残ってますけど、この辺とかね骨ですね。えよいしょ、はいこれがえっくっくっ、あいい匂い、久しぶりにこれここまでいいような感じ嗅いだな。でエイはですね、ここが口です。下に口がついてます、こんな感じ。うわすごいネチャネチャですね。まあ、この口で肉食なんでね、貝やらカニやら魚やらね食べてますね。でこれがねエラー穴、表側にもエラー穴あったんですけど裏側にもエラー穴あります。でこれを開けると結構グロいんですけどエラが出てきます。でエラは食べれないんですね、結構グロいんで少しだけ見せようと思うんですけど、しっかりエラがねほら入ってます。こんな感じでここはねエラが詰まってるんですよ。こっち側に内臓があります。肛門から包丁を入れて輪っか状にね切っていきます。これがエイの肝ですね。軟骨魚類はもうね浮き袋がないんですよ。浮き袋がないんでこういう肝に油を貯蔵して浮力調整をしてます。まあ、サメと一緒ですね、肝臓がめちゃめちゃでかいんですね。でこの肝が美味しいらしいんやけど、あんま食欲わかんな。タバコ吸いすぎた人の肺の模型みたいですね。これメスですね。中にエイが入ってたら すごいんだけどな。入ってなさそうですね、これ腸っぽいしないですね。
待てよ、硬い、なんか入ってる。でも多分これ胃袋、食べ物の上に胃袋の内容物、良くないね。結構トップレベルに臭いな。さて何を食べてるんでしょう。硬いぞこれ。臭かった理由が分かりましたね。これは餌やな。これはブダイの頭がね出てきました。これ釣りの餌ですね。これブダイの一等種です。くさ、こいつは臭かったや。ゼロ距離で屁こかれたよりも嫌な匂いするな。くっ、頬上感染してる、もしかして。くさ、はい、それでは過食部位になったんで、こっからですね、一口サイズで切っていこうと思います。これが大変さよね。はい、今回初めて気づいたんですけど、エイの裏側って無数の穴があるんですね。ちょっと調べても出てこなかったんで確定的なことは言えないんですけど、おそらくこれロレンチン器官だと思います。サメの鼻にもあるやつですね。微弱の電流を感じ取るって言われてるやつですね。根拠としては薄いんですけど、皮の下、これね、サメのロレンチン器官とねほぼ同じ見た目をしてます。砂水を固めたような、まあもしかしたらね、これ砂地を泳ぎつつ砂の中にいるね生物をね探してるのかもしれません。これはちょっとわかんないですけどね。で、このエイヒレにはですね、真ん中に軟骨が入ってるんで、この軟骨を取り除いて料理として使うことができます。ちょっとね、これデカすぎるわ。切っていきましょう。いや、こういう時こそやろ、30センチ包丁。デカすぎてさばきづらいんで、お、切りやすいわ。でしかもね、先っぽとこっち側分厚さが全然違うんで、全くね料理方法変わってくるんですよね。一回さばいたんでそこから学びました。これ黄金伝説の芸能人の人たちどうやってさばいてんだろう。これさばけるか普通。難易度桁違いだぞ。かてー、途中まで切ってみたんですけど、付け根の方は分厚すぎて切りづらいんで、もう3枚おろしていきます。3枚におろすっていうのかな、骨があるんで骨を避けて切っていきます。反対側のがいいな。これむずいな。エイの骨が柔らかくてすごい下に行きやすいっていうのと、身はねすごいブリブリで切りづらいっていう、これはむずいわ。よし、これで身だけになりましたね。で、これがね、エイの軟骨ですね。そう、包丁が切れなくなってきた。触んのかな、めちゃめちゃでかいんですよ、ここまでしてもめっちゃでかいんで。で、ここまでした理由なんですけども、これね、皮をこうやって包丁で引いていくんですけど、どうしてもね、こんぐらい分厚いと皮が引きづらいんですよ。なんでここまでしました。これ皮目がさ、ロレンチン器官みたいなのが入ってて、皮目あんまり残さない方が良さそうなんですけどね。鼻水みたいな味するんで、ロレンチン器官って鼻水みたいな味するやんな。しますね。なんでしとねん。やっぱ経験するじゃないですか、このチャンネルだと。食べさせたっけ。食べましたね。皮剥がしてた。お長エビをさばいた時はこんなズルズルの皮目はなかったんですけどね、やっぱ種類によって違うんですね。皮目が異常に硬いですね。
やばい、これ調理難易度 A クラスです。えぐい。よっしゃ、ようやくね、皆さんがよく見る形になったじゃないですか。これに味付けて乾かしたやつは永平ですよね。ただね、一回俺経験してるんですよ。5キロとかの営業使うのもっとね、薄いやつを乾かすんですけど、こんな分厚いやつを使うと真ん中の方から発酵していってとんでもない味になります。飛びます。これは軟骨魚類って尿素で浸透圧調整してるんですけども、それが発酵するとアンモニアになるんですね。本当にね、アンモニアの塊みたいな味になるんですよ。これはね、どうにか料理したいですけどね。じゃあこれ刺身でも食べてみようと思います。繊維の一本一本がめちゃめちゃ太いですね。どうなのこれ、硬そう。え、待って、めっちゃうまいぞこれ。え、マジか。鶏刺しの味がします。お長いは全然美味しくなかったんだけど、マダライめっちゃうまいわ。なんだろう、食感ハムとか魚にちょっと近い感じの鶏刺しって感じだね。うん、なんか味が魚っぽくない。めっちゃうまいわこれ。へえ、すごっ。これなんぼでも食えるわ。味が濃くなくてさっぱりしてるんでね、バンバン食えるわ。まあ、ただちょっとね、ぬめりがあるんで塩水につけていきましょう。今まで軟骨魚類の刺身ではそんな美味しかったことないんだけど、ちょっとマダライは普通にうまいわ。これ塩水処理していきます。ちょっとね、まな板の上が汚いんですけども、このズルズル取れないんですよ。なかなか皮を引かない限り永遠にズルズルが産出されていくんで。はい、それではようやくですね、皮を剥がし終わりました。今日は骨付きの唐揚げと骨なしの唐揚げ、そして煮付けもね、作っていきましょう。じゃあこれを一口サイズに切っていきます。無限にあるなこれ。意外とね、骨硬いんで力すってないと包丁が入んないですね。あ、わかった。結構あるな量。そしたらこの骨がない場所ですね。ちょっと多すぎたな。一旦これ料理しきれないんでちょっとどけましょう。ちょっとどけて、ここに醤油、ニンニク、生姜、酒でね、味付けをしていきます。まず醤油で、料理酒で、ニンニク、もうこれ全部入れ切ってもいいんじゃないか。そんな匂いがない魚だったんで、もう別にそんなにニンニク入れる必要はないんですけど、ニンニク入れた方が美味しいからね。わあ、もうこれだけでうまいわ。で、ラスト生姜ですね。OK、 15分ぐらいね、漬け込んでいきましょう。で、その間に煮付けを作っていきます。半分に切って、これもうほぼ牛のレバーと一緒よね。脂っこいんだろうな。断面こんな感じですね。これあんま刺身で食べる勇気ないな。ちょっとどんな味か食べていますか。刺身今まで毛嫌いして食べてなかったですが、これね、じゃあごま油と塩でしょ。レバーって言ったらごま油と塩。うわ、これどうなんやろうな。モサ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 。思ったよりはうまいけど、とんでもない油分を含んでますね。ギットギトのレバ刺しみたいな感じ。風味としてはレバ刺しに近いね。で、最後に魚の胃袋の匂いがちゃんとするね。後味すごく臭いですね。で、まあこれ茹でたら割と臭みが軽減されて旨味だけ残るっていう噂があるんで、ちょっと食べてみましょう。いや、でもこれは確かに好きな人は好きな味だわ。まずいとも言い切れない。あんまり脂っこいの好きじゃないんで、俺はちょっと苦手ですね。で、肝と先ほど切ったエイの肉、こちらを茹でて煮付けにしていきます。水で、今食べた感じで相当肝臭みがありましたんで、生姜入れていきます。じゃあ切っていきます。生姜、
セット。じゃあアクを取っていきます。かなりアクが出るのかと思ったけどそんな出ないね。やっぱマダライは上質だわ。うまそう普通に。しかも肝も溶けてない、ちゃんと形が残ってる。いつかの俺のサメの動画を見てもらったら分かるんですけど、サメの肝はね溶けてなくなるんですよ。エイは大丈夫でした。そしたらここに醤油、みりんで砂糖、これでしばし煮つけていきましょう。はい、そしたらナスと唐揚げですね。片栗粉をつければ入ります。片栗粉を手につけないために手袋をつけてるのに片栗粉をつけて手袋するっていうのはもうなんか本末転倒な感じありますか。うわ、うまそう。これほぼニンニクですからね、こんなもん。よし、OK。 そしたら唐揚げ作っていきましょう。うわ、絶対うまいやんこれ。はい、それではマダライの煮付けと唐揚げが完成しました。これは楽しみやな。いただきます。まず煮付けから。うわ、コラーゲンが目に見えるわ。どんななんやろこれ。65キロのエイは初めてすぎるな。全然うまいぞこれ。なんだろうなこれ。魚って大体ね20キロ超えたあたりから大味になってくるんで、今回もそんな感じなのかなと思ってたんですけど、全然そんなことないわ。ちょっと筋っぽさに関しては、まあ確かに大味なんですけど、めっちゃさっぱりしてる。繊維の一つ一つがでかいんで、結構ね、食感も悪いのかなと思ったんですけど、逆にほぐれやすくてうまいわ。マダライ、俺好きですね。たっぱりしたものが好きなんで。そしたら、これですよ。本命と言ってもいいんじゃないでしょうか。これ、ちょっとね、楽しみですね。後味がうまいなこれ。もう最後鼻に抜けていく感じがちょっとね生臭いんですけど、それ以外はうまいわ。柔らかい牛レバーって感じ。これ普通に美味しいぞ。ちょっと柔らかいな。もう箸でホロホロ砕けますからね。これはね普通にうまいわ。刺身で食べると脂が濃すぎてしんどかったけど、濃厚なゆで卵の黄身みたいな感じですね。味は普通にうまいわ。ちょっとマダライ、お前うまいやんか。じゃあちょっと唐揚げもいきましょう。唐揚げがまずいわけがないんですけどね。骨がない部分、こっちからいきましょう。いただきます。これはねマジで鶏肉だわ。風味も食感も鶏もも肉やな。ちょっと水っぽいけどね、鶏もも肉よりは。軟骨がある部分もね食べていこうと思います。軟骨多分食えるはず。かかっ、ヤゲン軟骨みたいなのかなと思ったんですけど、鶏より軟骨柔らかくて、でかつね身が柔らかすぎるんで異物が混入してきたよ。これ味濃いな。レモンかけた方がいいわ。うん、はい、それではごちそうさまでした。みんなマダライうまいわ、革命だわ。タカのアラをね仕掛けにすると釣れるんですけど、釣ってもねみんなね、うわえい釣れたどうしようみたいな感じで、リリースされてて食べられてるっていう話は島でも聞いたことなかったんですけど、こいつうまいぞ。ちょっとね感動しました。まあ、これがホーンオヘっていう世界で2番目に臭い料理にまたここからなるのかと思うとめちゃくちゃ楽しみですね。まあ、釣りをするしてるとねマダライが釣れることがよくあると思うんですけど、ぜひその時は食べてみてください。はい、ということで最後までご視聴いただきありがとうございました。それでは。